セントラルリーグのペナントレースはまさに三つどもえの戦いとなってまいりました。2時ちょうどに試合が始まりました。中日の先発は佐藤、トップの野村、抜けます、センター前ヒット、早くもカープヒットが出ました。1敗でセーブが1つあります。先発は今日がこれで今シーズン5試合目ということになります。トップバッターの清水が右打席に入っております。川又がスターティングメンバー、昨日の主君の二村も7番に入っています。まあ、前回はベイスターズ戦でですね、5回と3分の0投げまして2勝目を挙げておりますが、この人も大きなポイントになってきましたね、カープの中で。そうですね、今日はよくね、知ってますよね。はい、慶応大学から熊谷組、そして西武ライオンズに入ってますね。はい、その清水、詰まりながらもライト前です。お互いに1番バッターが出塁いたします。そして鈴木哲対策、2番の小森、2番スタメンは今シーズン3試合目。広島の方は長打を打って出ましたが、この小森はどうか、バントの構えもちらっと見せています。ライトスタンドからも大きな声援送ります。初球からいきます。一塁線ファー右行け、まあ、プレッシャーについてはこれから少しずつお話いただきますが、まずこのいい緊張感の中で試合ができる、これは選手冥利につきますよね。さあ2球目、いいバントです。確実に送りました。送りバント効果ですよね。はい、昨日の試合後のドラゴンズベンチはまさに優勝したかのようなムードを持っておりまして、高木監督も大変感激をしておりました。そしてそのチームを作ったのがこの立浪。やっぱりこう目立つっていうことはね、もうドラゴンズは立浪逮捕、やっぱこの2人がね、チームを引っ張ってますから、はい、回しにくいんですけども、左バッターは見やすいんですよ、腕の振りね、はい、ですから立浪にとってはもう十分このタイミングを合わせる技術を持っていってますから、はい、インコースにどれだけ攻めていけるか、かなり勇気がいると思うんですね、インサイドを攻めるというのはね、そこも一つのポイントですね。はい、ボールが一つ先行してインサイドボール作っている。日本記録も今日のゲームでかかりますが、立浪大砲と左が続きます。そして初回何としても先制点が欲しいところ、際どいところをついてくるかと思いますが、フォアボールになりまして。